何をしている。私を見逃してください。お前のような小娘の言葉を信じるというのか。では私の言葉ならどうだい？怪我をしているじゃないか。ともかくその娘の言う通りにしてやるってのはどうだい？私が責任を取るよ。